夕飯は食べました。豚ヒレ肉を食べたよ。3月6日ジョンマイラブ初参戦しました。すごく良かった。ありがとうございます。見に来てくれて嬉しい。アーティーさんいつもありがとう。ありがとうございます。はやちゃんさんロリポップキャンデー Thank you。 さあ皆さんジョンマイラブロスになっていませんか？大丈夫ですか？まあね、もう今日からもうあやねで、もうあやねは14日が千秋楽っていうことで、もうああ千秋楽になるメンバーが出てきました。怖いですね。おーイエーイ。本当にね、怖い、やばい。もちろんロスになってます。もうロスになってる。みんな早いね。まあね、早すぎるんだよね本当に。ああね、早すぎてね、もう笑いが出ちゃうんだよ。そう、そやねが最初に千秋楽迎える、もう初日迎えた順に千秋楽迎えてるからね今。そう、まあ本当にね、千秋楽終わっても皆さんルンテツのこと忘れないでください。早っ。それを言うのはまだちょっと早すぎるんだけど。テレ東のそれだめ見てる？愛媛ってテレ東チャンネル多分見れないんですよ。違うっけ？見れるんかいね。見れない気がする。どうなんだろう。アーティーさんポーションありがとう。ゆうやさんクッキーありがとうございます。でもテレビ東京っていうぐらいだから愛媛では見れないよね。テレビ東京ってわかんないんだけどさ。玉国さんクッキーありがとう。でもやっぱそのやっぱ着々なんかね、千秋楽の日が迫ってきていて、テレビ瀬戸内が見れれば見れる。テレビ瀬戸内はね多分香川と岡山だけだった気がする。わかんないけどとかだった気がするからさ、ちょっとわかんないんですね。もうでもごめんね、本当にテレビ見なくて。そうなんですよ、テレビ最後に見たのいつ？あ、朝だわ。めっちゃ早かった、めっちゃ早かった。朝お母さんがテレビつけてて、ニュースね。だから誰かがつけてないと絶対に見ないのよ私。そう、でもなんかくら寿司の昨日も出てたからさね、ちょっと私も調べて気になって、めっちゃ美味しそうだった。はいちゃんさクッキーありがとう。ね、まあ DVD はね本当にね、まあ本当作るのも大変だと思うからさあれなんだけど、やっぱねうーんっていうとこがある、私は。って思いますね本当に。
ね。ね、つって。さあ、そんなことをね、一日考えて、一人寂しくなっていた今日なんですが、何の話をしていこうかな。玉国さん、ロリポップキャンディーありがとうございます。海海さん、クッキーありがとう。思ったんやけど、坊ちゃん劇場のさ、 YouTube に載ってるあのジョン・マイ・ラブのダイジェスト映像ってあれいつ撮ったやつなんだろうね。それが私めっちゃ気になる。それがめっちゃ気になってる。海海さん、クッキーありがとうございます。そう、スシローはね、あんまり食べに行かないですね。いや、スシローが回転寿司の中で一番行くんですけど、回転寿司にそんなに行かないんだよね。あれ結構前なのかね、どうなんだろう、いつ頃撮られたやつか知らないんですよね、あのそのダイジェストと、ダイジェストの動画のやつ。でも一気なやつだからね、あれも。そうなんですよ。そう、はま寿司は1回しか行ったことない。そうなんだよね、なんか多分、そう、私も噂では横ちゃんのが出るって聞いたんですよ。そうなんです。さすがにね、ジョン・マイ・ラブだけ出ませんってことはないと思うんですよね。そう、まあ私もね、噂だからわかんないんだけどさ。そうなんです。おお、サイリウムがすごいカラフルだ。水です、ただのお水です。白湯でもなんでもない、ただのお水。はやちゃんさん、ラブレターかファンレターかいつもどっちか分からんけど、ラブレターでいこう。ラブレターありがとうございます。ヨゴちゃんの11月8日の回、そこでこの回が DVD になりますって明言してました。ああ、そうなんだ。いつ発売されるなんて、いつ発売されるんだろうね。もしゃもしゃもしゃってなった。もしゃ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 、そう。飯田ひろゆきさん、クッキーありがとう。なんかピンクのやつめっちゃピンクだね。ゆうやさん、ピンクのサイリウムありがとう。11月8日って結構ヨコちゃん千秋楽近い時だね。あれ千秋楽10日とかだったよね、違ったっけ、8日だっけ、あれ、でもそこら辺でしたよね。そこら辺そこら辺って言うな。ね、いやー、いやーねー。
何とも言えない表情と何とも言えない感情と何とも言えないこの声こんばんは。今日は見に来れたんだ、嬉しい。お勉強もお疲れ様です。8日が千秋楽だったっけ、ヨコちゃんは。どうだったかね。でも千秋楽が近い時だったんだよね。あーおじゃんねーなーなんてなんて言った。うん、ダブルの連続ダブルブレーキの林さん、ミスタージャパンありがとうございます。いやでも本当に、いやー、なん、そうなんですよ。だいぶね、すごいモヤモヤな感じでね。そうなんです。でもね、もう家に誰もいないからさ、もうね、皆さんにしか言えないんですよね。そう、うん、初見さんありがとうございます。ね、そう、道具巡りね、なんか本当はもっといろいろいい写真あるはずなんだけど、ちょっとこれかなみたいな、一番なんか良さげなのがあれだった。そう、え、嬉しい。なんかね、なんかいいよね。なんか私もなんかたまにそういうことしてるって思ったけど、やったことあったっけあれやったことあった、いや絶対あるはず、絶対あるはずだよね。あるある、絶対ある、絶対ある、絶対あります、絶対あります大丈夫かそう、たまに私ね、あの息をするかのように嘘つくからね。あれどうだった、え、言ったけど嘘つくじゃないの、あのね、あのなんて、なんか意識して嘘ついてるわけじゃなくて、パッと言ったけどあれ違った気がするみたいなっていう意味の嘘です。え、でも多分やったことあるよ、あるはずなんかそういう時ってやっぱさ、ここもうちょっとこっちだよねってめっちゃこだわるよね。あの時間ちょっと楽しいなって私は思うそう、1121ありがとう。そうなんです。もうあれさ、撮ったのいつ、去年、去年、去年か、え、いや去年じゃない、あれ一昨年、え、一昨年の夏だ、怖っ。そう、去年の夏って言うと思ったら、いや去年の夏はジョンマイラブ一色だったしなと思って、え、あれ去年の夏なの、怖っ。そう、おととし、うんですね、おととしの夏。なんか本当はね、なんか動画のなんかラブレターみたいなやつのめっちゃ写真撮ってたんだけど、今ラブレターのやってないからね、ちょっとその写真が、その写真ちょっと上げてもちょっと撮れないかもっていう感じだったんですよね。ラブレターでもないよね多分。もう私も道後にそれ以来そんな行ってないからさ、あれなんですけど、久しぶりに行きたいな。
なんかね、画面の自分見てると面白くなっちゃう。何してるんでしょうね、私。私結構マグカップを使うんですけど、割と白湯飲むからさ、もう普通にお水飲む時もマグカップ使うんですけど、今ねマグカップの持ち方がおかしかったの。こうだったの。どう考えてもおかしい。あ、そう、円満寺の写真もあったけどね、なんかあえてこれ載せようかなって思ったけど、このポーズダサいなって思ってやめたんですよ。だからなんか道後温泉のあれにした。本当はなんか道後リボーンのなんか火の鳥と一緒に撮ってる写真もあれ載せようかなって思ったんだけど、それってまだあるのかが分かんないからさ、そう、道後にマジで行ってなさすぎて、その一昨年の夏以来かもしんないからさ、そうなんです、ちょっとね載せるの怖かった。まだありそうなやつにした。いいね。でも私も道後巡りね、小学生の時とか結構ね、遠足で道後巡りって割とするんですよ。ただあの道後温泉に入ることはないから、そう、なんか、あ、道後温泉行ったことはあるけど、まあ中に入ったことないかなみたいな感じだったの。でもそのエイト入ってから、やっぱちょっとエイト、やっぱ愛媛県代表ってちょっと道後温泉入ったことないって、そのちょっとあれかなって思って初めて行きましたね。そう、まだガラケー時代ですよ、ガラケー時代。足湯好き。割とさ、道具で歩いて、あ、疲れたっていう時に足湯入ったら結構回復します。そうなのよ。でもこれは結構愛媛県民あるあるだと思うんですけど、割と道後温泉に行ったことがないみたいな。そう、まあ行ったことないというか入ったことがないっていうのは割とあるあるだと思う、県民あるある、そうだと思ってるんですよ。そうです、だから結構道後温泉って観光地っていう感じだからね。あ、まあそれはもう人によると思うけど、うん、やっぱ遠足で行くことが多いかな、愛媛県の人たち、人たちはすげえよそよそしい言い方だったけど、人たちって、そう、地元民はそんなに行かないかね。でもなんか改めて道後行って、なんかカフェでご飯食べるみたいなことはしましたね。なんだっけ、あの道後は名前忘れたんだけど、バーガー、ハンバーガー屋さんあるからそこで食べたりとか、白鷺堂カフェだったっけっていうとこ行って、私確かドリアを食べた気がする。もう忘れちゃったのよね、一昨年の春とかの話だから。めっちゃ前なのばっかめっちゃ前なのばっか。え、本当にそれ以来道後行ってない、やば、めっちゃ前じゃん。あ、ドクターフィッシュね、なんか相当前にエイト結成されたばっかの時とかに、なんかちょっとやっぱ台風の関係でちょっと前乗りをした時があったのね。でその時にメンバーとスタッフさんと一緒になんかどっか遊びに行った時に、あのメンバーがドクターフィッシュやっててめっちゃギャーギャー騒いでたっていうのを思い出した。私はやってないです、ちょっと怖くてやめたそう、え、あんま道後温泉入るっていう人はそんなには多くないと思うのよ。たくさんいるわけではないかな。まあいるとは思うんだけど、私は入らない人ですね。うん、私は入らない人ですねつって、なんかドクターフィッシュって何してくれるんだっけ、古い角質を食べてくれるの。あー、そうなんだ、なんか結構こしょばいって言ってた。そう、あ、こしょばいんだって思いながら、私はそのめっちゃキャーキャー言ってる様子を動画撮ってましたそう、
それがいつの話だったかな。でも8結成されて2年目とかかしら。私スマホ持ってたから、うん、2年目とかかな。でんはじめさん、アイスクリームありがとう。ああ、ちょっと今タブレットここにないからな。でもそう、道後もね、美味しいものあるからね。ピースの仕方独特。痛くはないと思いますよ。多分ね、私も痛くはないとは思いますよとか言ったけど、私もやったことないからね、分かんないんだけど。うん、初見さんありがとうございます。玉国さん、クッキーありがとう。自分では気づかないけど、普段話をしている言葉が実は方言だったっていうのはあるある。あ、でもそれはめっちゃわかる。私もショールームとかでね、パッとあのさらっと言ったことが、それどういう意味みたいな、はてなみたいな、ファンの方あのうんうんってなってることが多くて、あ、これって方言なんだみたいなっていうことは結構多いですね。初見さんありがとうございます。アーキーさん、クッキーありがとうございます。ゆうやさん、ハートありがとう。多分言ってなかったよね。私も芋ピッピ行きたいんだよな。行ったことなくて、芋ピッピプッピプッピ。そう、私そう、なんか愛媛であんまりカフェに行かなくって、唯一行くのがサンマルクカフェなんですよ。もうチェーン店、もうチェーン店なのよ。そうそう、お恥ずかしい話ね。すごい顔真っ赤になってるけど、そう、お恥ずかしい話、なんかそうなんですよ。愛媛であんまカフェ巡りとかしなくって、カフェ巡りだったりとか、そのスイーツ食べたりとかっていうことそんなにしなくて、ほんとマジで唯一行くのがサンマルクカフェだったのね。ほんとチェーン店ですよ。そうだから、そのなんか愛媛のスイーツとかっていうのをすごい詳しく知ってるわけではないんですけど、芋ピッピはすごい気になってて、やっぱさつまいも好きだからさ。玉国さん、サイリウムありがとうございます。あと何だったかな。あ、でもあそこカフェっていうかお菓子屋さん、銀天街にあるお菓子屋さんはたまに行くんですけど、でも本当にそれぐらいだったんですよ。そうだから、なんかカフェ巡りはちょっとしてみたいなとは思うんですよ。愛媛に生まれて21年。そう、あ、芋ピッピって浅草にもあるんじゃん。へえ、へえっつっちゃった。そうなんですよね。めっちゃキョロキョロしちゃった。平さぎコーヒー行った。多分私も行った気がする。相当前だけど、ほんと2年前とか。めっちゃ前。あの、ちょうど2年前ぐらいか。めっちゃ前。
そう。ああ、でももう時期終わってるか。結構ね、熊高、あ、でもギリギリだったっけ、私も行った時は。熊高原町のさ、のスキー場あるんですけど、私はそこで、あの、スノー、ん違う、ウィンタースポーツデビューをして、スノーボーに乗りました。でも全然うまくいきませんでした。やっぱ下手なんですよ、そういうの。ずっとあの、子供用の滑るところでずっと滑ってた。お姉ちゃんたちは、そう、お姉ちゃんたち2人、まあ3姉妹で行ったんですけど、あの上まで行って、私はそもそもあのゲレンデに絶対乗れないんですよ、高所恐怖症で。そう、絶対無理なんですよ。いや、高所恐怖症っていうほどじゃないけど、でもやっぱ高いとこちょっと苦手なんですね、ちょっとね。だからちょっと、いや私は絶対無理だからやめとくっつって。そう、あ、リフトか。ゲレンデじゃないね。もうバカ。もうバカ。これでもうね、あの、そういうスキー場に慣れてないってことがよくわかるのか、それとも単なるバカなのか、あれなんですけど。リフトか。あれ、ゲレンデってじゃなんだ？あれ、じゃあゲレンデってなんだっけ？やばいわ、やばい。やばいやばいやばい。恥ずかしい、恥ずかしい。あれ、じゃあゲレンデってなんだ？え？ゲレンデがなんかスキー場みたいなところってことか。はてなマーク。あ、だよね。滑る場所がゲレンデ。で、上に行くのがリフト。バカだ。そっか、あそこゲレンデっていうのか。もうやだ。もうやだ。もうやだ。いや、これでみんな分かったと思う。いかに私が行ってないかっていうのがね、よく分かったんじゃないかなって思います。まあでも、その時以来行ってないしね。そう、桃の天ぷらさん、クッキーありがとう。そう、スキー場に慣れてないのがよく分かったでしょ。まあ1回しか行ったことないからね。そうなの、本当に。まあそれ以来行ってないんですけど、そう、ずっと子供用のところで滑って、最初しかもね、ちょっともうスノボ無理だなって思ってずっとソリ滑ってました。そう、ソリ滑ってて、でもソリもなんかうまくいかないんだよねって思いながら、そう、子供たちに見られる中でソリこうやって滑ってて、あーっつって。その日食べたのってなんかカツカレーとかだった気がする、忘れたんだけど。初めてのウィンタースポーツ、スノボー。雪焼けはしなかっただね、特には。うん、まあでも割とその行った当時、帰る時には、いや、またちょっと行けたらいいなとは思った。いや、もう二度と行かないとは思わなかったね。全然楽しかった。まあ最後ちょっとだけ滑れるようになったから。でもやっぱ私ビビリだからさ、滑るまでに時間かかるんですよね。そうなんです。ね、ということで、ちょっと私がスキー場に慣れてないことがよく分かったね。恥ずかしいんだけどね。そういえばファンの方はあそこに行ったことあるのかね。ルミーノカリーノ、ルミーノカリーノだったよね。まあでもそれって新居浜にあるとこだからさ、またちょっと遠いんだけど、大昔に私が未来モンスターのミラモン飯で食レポさせていただいたところ、ルミーノカリーノです。美味しかったの。裏メニューがあって、それがすごい美味しかったんだよね。そう、
そんな情報聞いたらまた行かないと。あ、一応インスタにもね載せたよね、確か載せたような気がするから、またねもしお時間あったらチェックしていただけたらと思います。そうね、なんかいろいろカフェのこともねなんか載せたいんだよね。まあそんなにたくさんカフェ行ったことないんですけど、でも私とりあえず一回どこでもいいからラーメン屋さん行ってみたいんだよね。そう、本当にマジでラーメン屋さんに行かなさすぎて、そう、愛媛のラーメン聞かれても全然答えられないのがちょっとね悔しいからさ。そう、ラーメン屋さんね、なんかどこか、なんかここのラーメンおすすめですよどやとかできたらいいなとは思うんですよ。そう、そう、石槌豚使ったあのフィットチーネなんですけど、めっちゃ美味しかったんだよね。うわ、久しぶりに食べたいな。私もちょっとあれ以来というか、あの一度新居浜でお仕事させていただいた時の帰りに行ったんですけど、それ以来行けてないからね。オムライスもあって美味しかったんですよ。でも私それ以上にチキンカツが食べたくて、チキンカツ、カフェレストマーズのもう揚げ物が食べたいってお昼ぐらいに言ったじゃない。もうあれチキンカツのことです、ドンピシャなんですもうチキンカツ一択なんです、あの時は。もうあー食べたい、あーチキンカツというかね、カツが食べたいですね。あの端っこ、一番端っこのカツが食べたい。端っこがやっぱ好きなんですよ、衣がカリカリしてるからさ、端が好きっていうか、なんかとんかつ食べたい。とんかつ最近食べてない。カツはチキンカツしか食べてないね、もうね。うん、なあチキンカツが食べたい、はあチキンカツ食べたい。もうちょっとダメですね、もう禁断症状、禁断症状言い方、もう禁断症状が、もうでもね、甘いボンボン、パフェも食べたいんだよね。まだいちごパフェ、あのクリームブリュレしか食べとらんくって、あの天野さんが食べとったウサギのやつがちょっと気になるんですよ。でもな、そう昨日クレープ食べたんですけど美味しかったんですよ。でもそりゃクレープ美味しいもんよ。あ、そうよ、銀天街のクレープ屋さん行ったことあるのよ。そう、割とそこは結構皮がパリパリ、皮じゃない生地がクレープの生地がパリパリしてるとこだったような気がするんですけど、その時期間限定のメニューいちごだったかな。今何やってるのかちょっと分かんないんですけど、そうそうね、そこには2回ぐらい行ったことある。美味しかったよ。あら、また画質が悪くなってるのね。あらあら、結構途中まで良かったのに。ささみチーズカツはどう？そんなんね、最高に決まってるのよいいよね、あのささみ、ささみ、ん？ささみのカツ好き。うん？うん、割とね昔は食べてた。あ、今は大丈夫、良かった。そう、あの豚丼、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 豚丼はねほとんど食べたことがないんですよ。食べてみたいんだよね。そう、ルミノカリーノ調べた、早っ早くね、いいね、その行動力好きだよ、ありがとう。やばい、ちょっと今さ裸足だから、やっぱさすがに裸足はね足が冷たいです。ちょっとおバカなことしちゃってますねそうね、あと一度ね、その西条の方でまたあのそのミラモン飯のでカニをね、あの食レポさせていただいたんですけど、そこの店はもうそれ以来行ってないからね。なんか他にもいろんなメニューあると思うからね、気になりはするんだよね。でもあの時カニ食べるの初めてでさ、カニ味噌とか食べたことなかったから、こんな風に食べるんだみたいな、あれは初体験だったね。そう、基本的にミラモン飯は完食してましたね。
いやでもやっぱ改めて思うよ、愛媛っていいとこだよね。急急な。初見さんありがとうございます。でも私ミラモン飯はその3つだったかね。あとあの博楽天さんのあの焼き豚卵飯、まああれ実際行ったのは松山の方のなんですけども、今お店がなくて、そうだから本店に私行ったことなくてね、本店も行ってみたいんですよ。そう、あ、全制覇の方もいらっしゃる、すごいね。私はだってもう西条のお店なんてそれ以来行けてないからさ。そうなんですよ、そこ行きたいんだよな。その藤村さんっていうとこか、なんか普通に言ったら人の名前みたいになっちゃって申し訳ない。やばい、なんか全然今さ食べ物の話ずっとしてたらもう全然関係ないこと思い出した。あのよく結構小さい頃お世話になってた方がいらっしゃって、なんかてっちゃんでいうお国さんみたいなポジションでそうお世話になった方がいらっしゃったんですけど、まあその方とね、まあ私たち、まあ、姉妹で公園に行くこと多かったんですけど、そこでお弁当で出てたソーセージが美味しかったんだよなっていう話っていうのを今思い出して全く関係ない、全く関係ないのにそんなことを思い出してました。でも本当にあのお料理が上手でドーナツがめちゃめちゃ美味しいんですよなんでそんなこと話してるんだろうね。まあそうですね、もし私の聖地巡礼したいなら銀天街のサンマルクカフェをおすすめですよあそこに初めてサンマルクカフェ行って、でもあの私がよく頼んでたあのフレンチトーストのベリーベリーミックス、ベリーミックスはないからあれなんだけど、そこはまあ一個聖地巡礼してもいいんじゃないでしょうか。あそこにはあの愛媛県のサンマルクカフェで一番行くのはあそこだったから言うて 3,4 回なんだけどね。そう、初めてねそのサンマルクカフェ確かアニメイトの帰りとかに寄ったんだけど、そうお姉ちゃんと一緒に夜6時ぐらい、もうこのあとご飯があるんですよ、なのにフレンチトースト食べてめっちゃ美味しいじゃんとかやってた。あでも高島屋の地下にあるサンマルクカフェにも行ったことある、 1,2 回ぐらい。そうでもやっぱ私がよく行ってたのは銀天街のかな。でもそういえば銀天街にさちょっと行くことあったんですけど、なんか芋スイーツとか焼き芋とか置いてるお店ができてたんだよね、芋工房、ちょっと名前を忘れちゃったんですけど。そう、あとでもまあ銀天街のアニメートはもう聖地ですよ。私あそこに何回行ったことが、だって愛媛県でアニメートあそこにしかないからめっちゃね行ってた。ほんと最近アニメイト最後に行ったんいつっていうレベルでアニメイト行ってなさすぎて忘れたんですけど、割とそう何も用事がなくてもあの銀天街来たらアニメイトに行くぐらいアニメイトには行ってましたね。アニメイトはバリバリ聖地ですそう、アニメイトは行ってきたんだ、行動早、さすがだ。うん、あとこれはちょっともう今置いてないと思うんだけど、あのうわどこだったかな、あの大海道のフルーツパーラーだっけ、ちょっと名前をねちゃんとは覚えてないんですけど、その松山デザインウィークがあった年にその長野だったかな、あれなどことコラボしたんだっけ、でなんか
パフェみたいなのがそのデザインウィーク限定で作られてて、それを食べたんですよ、リンリンと七瀬と3人で。インスタに上げてたような上げてなかったようなって感じなんですけど、それがすごい美味しかったんだよねっていう話あやふや曖昧すぎる。はい、そんなこともありました。またね、なんかカフェとかこれ美味しいとかっていうのあったらね、あのまた載せたいと思うので、千秋楽週が始まるまでには、まあ、そんなねちょっとたくさんは載せられないかもだけど、載せられたら嬉しいなとは思ってます。はい、ということで、じゃあ今日はここら辺で終わりにしたいと思いますね。じゃあ13位から13位マモさん、12位モノサルさん、11位アルビンズランクさん、10位キャパさん、9位ソランさん、8位 TKSKG さん、7位カリネコでも好きだよさん、6位夏目さん、5位カラスのカーコさん、4位海エビさん、3位アンアッキーさん、2位玉国さん、1位がはやちゃんさんでした。はい、というわけで、じゃあ今日も見てくださってありがとうございました。また明日、おやすみなさい。またねー。